golden days drifting far away. Light is leaving town. Colors fade, but I'm thinking we stay just for a little while. Let's lose track of time. Darling, stay for a little longer while I hold your time. We'll wait, so just rest your head upon my shoulder. Nothing in our way is colder, but the day's not over yet. Summer nights, watch them go by as we fight off the cold. Holding you tight, you know just what I'm thinking. I don't want this moment to go. No, I don't want this moment to go. Let's lose track of time. Darling, stay for a little longer while I hold your time. We'll wait, so just rest your head upon my shoulder. Nothing in our way is colder, but the day's not over yet.
fit me like a glove. The day I fell in love with the way you said my name. I know it sounds crazy, baby, try to understand me, please do. Ooh, ooh, ooh. I knew you'd fit me like a glove. The day I fell in love with the pictures in my head. I know it sounds crazy, maybe one day I could share them with you. Ooh, ooh, ooh. And I really don't mind waiting as long as it takes you. I've been waiting for so long, so what's another week or two? 'Cause every time I see you, life goes bright. Ooh, ooh. The moon, the stars, the fireflies, daylight. It seems as if the world stopped spinning round and round. Oh, since I found you. 'Cause every time I see you, life goes bright, like daytime in the middle of the night. It seems as if my mind stopped wandering round and round. Oh, since I found you.
今日は最近買ってよかったものと、私が普段持ち歩いているカバンの中身をご紹介したいと思います。まず一つ目。こちらです。めちゃくちゃ可愛くないですか？これはポーランドの陶器のブランドになるんですけど、フリマサイトで見つけて可愛くて買ってしまいました。マフィン型オーブンで使うものなんですけど、使わなくてももう見ているだけで可愛いっていう、なんかポーランドの食器に興味が出てきてしまいました。まずはこれ、モバイルバッテリーと外付けのハードディスクなんですけど、これはね、この2つも今年購入したものではあるんですけど、今日ご紹介したいのはこのミッフィーのステッカーなんですよ。ミッフィーが70周年を迎えるということで、このステッカーが売られていて、前から可愛いなと思ってたんですけど、この間お店に行ったら 20% オフでこのステッカーが売られていたので、なんかね、使うあてもなく買ってしまったんですよ。で、最初パソコンに貼ろうかなと思ってたんですけど、この普段使っているお仕事道具に貼ったらすっごく可愛くて、目に入るたびにミッフィー可愛いってなってるので、これは買ってよかったなと思ってます。最近買ってよかったもの、次こちらです。このペンコっていうところのカードケース兼ちょっとした小銭入れっていう感じのものになります。カードケースと小銭入れを別で持ってたんですけど、なるべく物を減らしたいなと思って今回こちらを見つけて購入してみました。このチャックの感じとか色とかデザインがすごい可愛くて気に入ってます。で、基本的にはカードを持ち歩くことが最近はあんまりなくて、以前は私も長財布を持って結構カードをたくさん入れてたんですが、ある本を読んだのをきっかけにスマホのアプリで紙のカードの代わりになるものがたくさんあるので、それに切り替えました。2019年の本なんですけど、ミニマリストの飯島彩香さんっていう方のスマホ一つで暮らしたいっていう本を読んで、その本の中身に影響を受けて、かなりスマホ一つに切り替えられるものはそこをきっかけにいろいろと切り替えました。ショップカードもそうですし、クレジットカードも今はスマホでカードの支払いができたり、あとはスイカももちろんモバイルスイカを使ったり、あとはですね、去年私12月に東京で電車の中にポーチを置き忘れまして、そこに結構現金もたくさん入ってたし、銀行のカードだったりとか、普段のいろんな支払いで使ってるクレジットカードだったり、そういうものを入れてたんですよ。で、その時は運よく警察に届けられていて、全て戻ってきたので良かったんですけど、それをきっかけにもうなるべくもう必要最小限のカードとかしか持たないようにしようと思って、そこでさらにいろいろ見直したんですけど、もう普段のいろんな支払いで使ってるクレジットカードは持たないっていうことと、あとは銀行のカードも持たないっていうふうに決めて、銀行はただ、旅先とかで急に現金が必要になることもあるかもしれないので、新たにセブン銀行の口座を作って、そこに数万円だけ入れておくことにしました。セブン銀行だとスマホでコンビニとかでスマホの QR コードをかざして現金を引き出すことができるので、もう銀行のカードは持ち歩かないっていうことにしました。で、どうしても持ち歩かなきゃいけなくて仕方なく持ち歩いているのが、運転免許証、マイナンバーカード、あとは普段の支払いには設定していないクレジットカードを持ってます。万が一それをなくしたとしても、支払いの引き落としの設定とかを登録し直さなくて済むものだけ、そういうクレジットカードだけを持ってます。切り替えられるものは全て切り替えて、
スマホ一つで決済だったり次の予約とかそういうものとかができるような仕組みにしています。この流れでカバンの中身を紹介したいんですけど、なのでカバンの中身をなるべく少なく持ち歩きたいなと思っていて、どっかに買い物に行ったりとかする時には基本的には、パソコンとか持ち歩かない時はいつもこちらのマリメッコのバッグを持ち歩いています。これはもうかなり色も褪せてボロボロになってきてるんですが、これがもうなんか使いやすくて見た目も気に入っているのでずっと使ってるんですけど、もう何年使ってるかわからないぐらい使ってます。で、去年の12月になくしたバッグはこれとは違うやつだったんですけど、これとは違うミナペロホネンのちっちゃいポーチだったんですけど、それをなくしたのをきっかけにいろいろ見直しをしたんですね。カバンの中身はどんな感じかというと、まずさっきご紹介したこちらのカードケースと小銭。それでね、去年私結構物をなくしたり落としたり忘れたり忘れ物をしたり、この間も札幌行ったんですけど、帰りのフェリーにステンレスボトルを忘れて帰って10日後ぐらいになくしたことに気づいたんですけど、あれないな、そういえばあれどこ行ったんだっけってなって、問い合わせをしたら届いてて、またそれを受け取ってきたんですけど、こんな感じでしょっちゅう落とし物とか忘れ物とかなくし物をするんですよ。なのででもね、去年の年末のそのポーチをなくした時が一番落ち込んだというか、結構現金をたくさん入れてて、それをきっかけに現金も絶対2万円以上は持たないっていう風に決めて1万円台しか入れないようにしてます、お財布の中に。で、これを買ったんですよ。エアタグ、アップルのエアタグっていうものなんですけど、これを入れとけば万が一なくした時にスマホでこの場所が確認することができるっていうものなんですよ。なのでこれ旅行の時とかにも使えるし、今年3月にハワイに行ったんですけど、その時はスーツケースとかに入れたり、これはスーツケースに入れて預け荷物にできるっていう風になっているので、なのでそのタイミングでエアタグを3つ買いまして、これマイナンバーカードなくしたらあれだなと思ってここに1つ入れてます。で、お財布がこのイルビゾンテのお財布。前はイルビゾンテの長財布を使って結構カードそこに入れてたんですけど、もう極力カードも入れずこの薄い状態を保ちたいなと思って小銭も入れてないんです。ただこれにもエアタグをここに入れているので、スマホをなくしたらおしまいなんですけど、スマホだけは絶対なくさないようにしようと思って、あとは万が一スマホが壊れたりなくしたりとかしても旅先にもパソコンは持っていくし、家でパソコンがあるので、万が一スマホなくした時にはパソコンから確認することができるという感じになってます。あとは母が作ったティッシュケース、この辺りの伝統工芸の南部裂織っていう機織り機で生地を織って作ったティッシュケースになります。あとはハンカチですね。これは鹿児島誠さんのハンカチ、10年ぐらい使っているんじゃないでしょうか。結構ヨレヨレですがデザインが可愛くて気に入ってます。あとはオーディオテクニカのイヤホンとスマホ、iPhone、あとは家の鍵です。実はですね、ここにエアタグが入れられるようになっているキーホルダー、そんなに高くはないんですけど、ちょっと上品な感じで割と高級感ある雰囲気のキーホルダーなので結構気に入ってます。これにあとはエコバッグ、この前にカルディでもらったエコバッグなんですけど、今日スーパーで買い物してきたのでもう使ってますけど、そうエコバッグを一つ入れて
カバンの中身は以上になります。持ち歩いてるものは結構少ないんですけど、今のところ特に困ったことはないです。お化粧直しとかも全くしないので、こんな感じです。なのでスマホ一つで暮らしたいっていう本のカードとかをすごい減らしたりとか、なるべくスマホで決済できたりするものとかはそっちに移行して持ち物を少なくするっていうそのアイデアがすごい載ってるのでおすすめです。で、2019年に書かれた方の本は今 Kindle のアンリミテッドで読めるようになっているので、私もちょっともう一回読み返そうかなと思ってて、こう見てたら最新刊っていうか次の続編も出ていたみたいなので、そちらは Kindle Unlimited ではないんですけど、そっちもちょっと読んでみたいなっていうふうに今思ってます。はい、あともう一つ、このダヴィンチリゾルブ、これは動画編集のソフトなんですけど、私この度編集ソフトを切り替えまして、以前は Adobe のプレミアプロっていうソフト、動画編集ソフトを使って動画を作ってたんですけど、2つ前ぐらいの動画からこのダヴィンチリゾルブっていうソフトを使い始めました。なんでこの動画編集ソフトを変えたかというと、これは実は無料で使える動画ソフトなんですよ。プレミアプロっていうのは Adobe のソフトの中の一つなんですけど、値段が結構値上がりしまして、でプレミアプロっていうのは本当にプロ仕様の編集ソフトで、このダヴィンチリゾルブもかなり細かく設定とかいろいろ編集できるすごい本格的な動画編集ソフトなんですけど、9割方無料で使えると。で、有料にしたとしても買い切りで買えるっていう感じなんです。で、プレミアプロの方はずっとお金がかかるっていうことと、あとプロ仕様の編集ソフトなんですけど、私結構基本的なところしか使わないし、もったいないことをしてるなと思って、今回思い切って、で一番最初に動画の編集を習ったのがこのプレミアプロっていうので習ったので、そこから切り替える勇気というか、新しい編集ソフトに切り替えるっていうハードルが高くて、今まで先延ばしにしてたんですけど、もう今回はもう Adobe の値上がりをきっかけに、もう新しい動画ソフトに切り替えるぞっていうのを決意して、プレミアプロはもう使うのをやめて、今回このダヴィンチリゾルブの使い方、わからないところは勉強しながら動画の編集をしていきたいと思います。という感じで、最近の購入品については以上になります。今日の動画で何か参考になったり、癒されたり、楽しかったりっていうことがあれば、ぜひ高評価、そしてまだの方はチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。たびくらでした。